怖い話、夏といったら怖い話だよねっていうふうに、言われて、で、まあ、ワドウも怖い話できんのみたいになって、で、ニコ生ではよくしてたよ、みたいな。で、まあ、実体験で、まあ、怖い話が一個あって、話がね、実際怖くなるかどうかわかんないですよ。ね、僕は怖い話のね、専門ではないんで。で、まあ、もしよかったら、じゃあ話してみようかっていうことで、話すことになりました。毎度おなじみのやつやりますね。今日は2017年8月の11日、14時37分です。よろしくお願いします。じゃあ人がね、ある程度集まるまで待ちますか。あ、風船ありがとうございます。で、2つっていうか何個か、その不思議な体験はしてるんですよ。何回か不思議な体験はこうしてて、で、特にその怖かった話が、グリーンハウスっていうタイトルで、よくグリーンハウス、グリーンハウスって みんなで呼んでたんですよ。リスナーさんがグリーンハウス怖えっつって で、もう一つの話が、それは怖い話っていうか、なんだかよくわかんない話なんだけど、ケンちゃんってみんなが呼んでる。今回、二つを話そうと思ってます。で、まあ、人が集まるまで予断をしようと思ってるんだけど、ワドリスナーで古い人はもうみんな知ってると思うけど、俺の放送って怪奇現象めちゃめちゃ多いの知ってる？俺は霊感自分でないと思ってるんだけど、そもそもさ、ほら、ロカッコさんとかさ、なんかこう、なんつうの、霊能力者を名乗ってたりとか、その心霊霊感強い人とかが多いじゃん。俺の放送って。昔から多いんですよ。で、なんだろう。なんかね、霊がつきやすいっていう体質みたいですね。よく、例えばこの前、関慎吾さんとコラボした時は、後でタイムシフト。まあ、よくあるのが、まあ、僕は普通に雑談やってるんですよ。で、普通に雑談やってるところで、まあ、ポスターがあるんですけど、ポスター、ピエロのポスターが瞬きをしたりとか、ピエロのポスターが瞬きをしたりとか、あと、まあ、誰かが通過したり、後ろ。あと、車で走ってる時に、車のガラスに女の人が映ったりとか、そういうことは、よくあります。で、それは心霊企画をやってるわけじゃなくて、普段の雑談の中で、ワドまた映ってたよって、リスナーさんから放送終わりとか、次の人に DM バーって来て、で、またか、みたいな。関さんの怖かったよね。怖い話聞きに来た。ああ、ありがとう、愛ちゃん。ハートありがとう。ま、ね、アイテムありがとうございます。ちょっとね、怖い話してる最中は、アイテムありがとうっていうのは、ちょっと差し控えようと思ってます。じゃあ、100人ぐらい集まったら話し始めますか。ちなみに、霊感持ってる人とかっていますか？この中に。霊感強いとか、あと、怖い話好きとか、そういう人手を挙げてもらってもいいですか。怖い話が好きな人とか、霊感を持ってる人、どれくらいいるのか知りたいんで。ちょっと手を挙げてください。怖いのが好きな人は。まあ結構ね、怖いのはいっぱいありますよね。自分の放送は。なんでなんだろうね。その辺の話も織り交ぜながらやっていこうと思うけど。あ、タンタン好き？ああ、よかったよかった。なんかでも、霊を呼び寄せるっていうからね。あ、マサラさんも好きなんだ。アイさんも好きなんだね。怖いの苦手な人は、ちょっとこの枠はブラウザバックでお願いします。そんなにでも怖くないよ。いい？それでも大丈夫？なんか、自信がないんだけど。例に会ったことあるけど。あー、その話も後でしようね。俺も、何回もあるんで。あー、みんな好きなんだ。じゃあ、この枠はやりがいあるかもしれないね。怖い話はやっていきますか。怖くなくても大丈夫？後でクレームやめてね。じゃあやりますか。怖い話。耳がかゆいね。聞きたい。あ、ありがとう、あややまさん。
僕は母子家庭だったんですよ。ちょっとそのことをね、説明しないと、この話はなかなか成立しなくてですね。小学2年生の頃に、お父さんとお母さんが離婚をしまして、で、もう小学2年生からはずっと、夏ぐらいかな、小学2年生の夏ぐらいにはもうお父さんいなかったのかな。ずっと母子家庭だったんだけど、これお父さんがいた頃の話なんで、だいぶ古い話なんですよ。で、まあ僕の家族構成を言うと、お父さん、お母さん、で、長男が僕で、妹と弟がいます。うん。で、お父さんの方が霊感強かったのかな？スピリチュアリストなんですよ、今でも。スピリチュアリスト。川崎洋平くんと同じで、霊的主義か。を信仰してる父親なんですけど、まあ昔から霊感が強かったりとか、あって、まあそれでスピリチュアルな道に行ったんだなとか思ってるんですけど、実際その今でもそうなんだけど、俺自身は霊感が強いわけではないんですよ。で、霊感強い人が近くにいると、その変な体験をよく引き起こす。例えばその子供の頃、魂とかが見えてたんですよ。普通に見えてたの。で、それが当たり前だと思ってたの。本当に幼稚園とか、すごい小学2年生まで、こうボワーっと魂、綺麗な魂みたいな、魂か何なのか分かんないんだけど、ボワーっとその光の玉みたいなのが子供の頃から見えてて。で、俺はそれが見えるのが普通だと思ってたから、周りの人とその見えないっていうことに気づく時に衝撃。お父さんと離婚した時から見えなくなったんですよ。だから、親父霊感強かったんだなぁ、みたいな。今ではその霊とかあんまり信じてないですけどね。うん。脳のバグなんじゃないかなぁとは思ってるけど。で、ばあちゃんも霊感強いんですよ。母方のばあちゃんが。狐に取り憑かれたりとかしてたらしいよ。で、母親がその体験とかよく教えてくれたけど、ばあちゃんが、夜中、誰かと喋ってるけど、人間じゃない言葉、狐みたいな言葉で喋ってると。で、本当にこう、徘徊するの、四つ足で。で、規制上げながら。で、冷蔵庫の中で、本当にギャグかなって思うんだけど、油揚げ食べるんだって。笑うっしょ。冷蔵庫の中から、油揚げ引っ張り出して油揚げ食うって。ほんと、それ、ネタでしょって思ったけど、本当にそうだったらしい。で、沖縄ね、ばあちゃん沖縄なんだけど、沖縄でその霊媒師の人ってユタっていう存在がいるんだけど、あんまりひどいから、そのユタの人に見てもらって、キツネがついてるって言われて。で、カミソリでビッて切って背中を。で、除霊をするっていう除霊方法があるんだけど、ビッてこう、背中を切って、で、血をピューって出して、そっからなんだろう、キツネつきはなくなったらしいんだけど、今でもばあちゃんの背中だから、その刀傷みたいなの残ってるね。で、本人は覚えてないっていう感じらしいです。まあまあ、そういう家系なんですよ。そういう僕は家系です。でですね、そろそろじゃあ100人超えたので、本題に入ってもよろしいでしょうか。大丈夫？準備できてる？はい、久しぶり。MC いらっしゃい。でね、OK？ 大丈夫？じゃあ行きますよ。中古の家に住んでたんですよ。中古の家に、お父さんが初めてその一軒家を買って、それは中古の家だったのね。で、僕が生まれて、でも僕はその古い中古の家の記憶があるんだけど、その後妹が生まれて、
で、なんか、株で当てたらしくて。あと、そのバブルの頃だったから、儲かったんだろうね。新築の家を建てようっていうことになったんですよ。で、俺の母親がさ、結構派手なのが好きな人で、当時珍しかった。今ではまあ普通になってるけど、とある住宅街に一軒家を建てるんだけどさ、真緑の家、エメラルドグリーンみたいなピカピカの家にしたの。外装。新築の方の家を。で、そこの家で起こった話だから、みんなね、リスナーさんグリーンハウス、グリーンハウスって呼んでるんだけど、今でもその家あるんだけどね。妹が生まれたぐらいかな。妹、弟が生まれたぐらいかな。妹小さかったのかな。で、引っ越しをしますと。家を新築で建てるわけだから、まあ、古い家の方を引き払って、しばらくアパートに住んで。で、みんなさ、一軒家を建てるときさ、お祓いみたいなのをするのって知ってます？多分ね、神道の人だと思うんだけど、神主を呼んで、結界みたいなのを張るんですよ。土地にロープを張って。で、お札をこう置いて。で、家族全員並んでる。まあ、弟は小さかったから、多分、母親が抱っこしてたかな。覚えてないけど、多分妹はいたね。お父さんと、ああ、それかな？地鎮祭って読むのかな？なんて読むのかわかんないけど、そう、それをやった時の話から入ります。こう、儀式が進むんですよ。なんかこう、ファってこう、なんていうの？神主さんがいて。神主さん一人で来てたんだけど、こう、お札とか置いたり、塩やったりとか、なんか準備をして、ファってやってて。その時にね、俺の、隣にね、お父さんいたんだけど、お父さんこうやって腕組んで、険しい顔して、こうやって上ぼーっと見てるんだよね。上の方ぼーっと見てて。で、なんでこっちの方見ないのかなと思って。まあ変な親父だったから、いいかと思って。そしたら儀式が、まあ10分間ぐらいかな。そんな長くなかったと思うけど、ファッファ、こう、パサッパサッってやって。そしたら神主さんが言うのよ。ここはいい土地ですよって。まっさらな、その自分の敷地の中で神主さんが話しかけてきて、ここは素晴らしい土地ですよって。天使がいますっていうの。おおと思って。まあ、そういうリップサービス、まあ神主が天使っていうのもどうかと思うけど、なんかそのいい霊がいるみたいなニュアンスのことを言ってて。で、そしたら親父が、ああそうですねって、いますねって言うのよ。で、まあ、話はそれで終わって。まあ、またかみたいな、家族は。なんか言ってるな、みたいな。で、俺らアパートに帰って、一軒家が建つのを待ってたと。で、半年ぐらいしたら家が建つんですよ。で、どういう家かっていうと、まあ、さっきもちょろっと説明したけど、こう、真緑の、エメラルドグリーンの外装の家で、で、駐車場もあって、で、裏庭があって、で、玄関を出て表は公園なんですよ。公園。結構大きい公園だったね。普通みんながイメージするの、滑り台とかさ。あと砂場とか。あとブランコとかでしょ。それがね、横にね、5つ分ぐらいある公園がボーンってあるんですよ。ちょっと大きめの公園。で、そのでっかい公園でフリーマーケットやったりとか、その地域のイベントとかやるんだけど、そこをぐるーっと住宅街なの。ぐるーっと住宅街。で、でっかい公園が目の前にある。ちょっと千葉県の中でも、ちょっとまあまあいい土地のエリアだったね。で、まあ、俺は一軒家がこう、ね、一軒家があって、で、下がリビングで、お風呂とトイレがあって、お風呂とトイレがあって、で、リビングが、でっかいのがあって、キッチンがあるっていう作りだったの。で、上にシャンデリアがあって、吹き抜けで2階に行ける。その玄関から吹き抜けで2階に行けて、2階には、
まず階段を上がって左手にトイレがあるんです。階段をこう、ぐるーっと螺旋階段じゃないけど、こう壁の周りをこう上がっていくの。玄関降りてこう回っていくと、左手にトイレ。2階のトイレ。で、次の部屋。左手の次の、全部左手なんだけど、次の部屋が僕に与えられた部屋だったんですよ。僕の部屋。で、その次の部屋が妹の部屋。トイレがあって、ここが俺の部屋ね。で、その、こっちが、次の廊下が妹の部屋。で、さらに奥に行くと弟の部屋。まあ、弟小さかったんだけど、弟が使うっていうことで、用意した部屋。だから兄弟の部屋は2階だったの。で、母親はリビングとか、ね、お父さんとお母さんは下で寝るって。そういう家だったんですよ。で、まあ、ちょっと、洒落てる部分があるのが、俺の部屋だけ、煙突みたいな突起があって、吹き抜けの窓があったの。かなり広い家だったね。うん。結構でかい家で、新宿で。まあ、儲かってたんじゃないかな。で、吹き抜けがあって。で、母親が、俺が寝てる時、ベッドから空が見えるようにって、星空が見えるようにって言って、吹き抜けの窓がつけられて。俺正直言うとそれ嫌だったの。みんなさ、子供の頃だったらわかると思うんだけどさ、カーテンで隠せないでしょ。で、天井とか窓とか怖くないですか？窓とか、あとお風呂に入ってる時怖くなかった？シャンプーしてる時とか、一人の時。子供の頃。俺すごい怖かったのね。なんか、シャンプーしてる時とか、吹き抜けの窓とかさ。で、俺は正直嫌だったんだよね。ちょっと怖かったの。なんか嫌な感じするなと。で、まあ、その家での生活が始まっていくんですよ。でですね、その家でね、変な現象がどんどん起きていくんだよね。子供の頃だったからあんまり気づかないんだけど、例えば俺、人形とかすごい集めるのが好きだったんだけど、人形が、場所が勝手に動いてたりとか、ひどい時だと、何体もあったフィギュアが、こう逆さまになってたりとか、俺のいたずらだと思ってたらしいんだよね、母親は。俺がいたずらしてると思ってたらしいんだけど、俺は記憶ないの。だからその家に住み始めてからね、結構母親に理不尽な怒られ方何回もされてたんだよね。なんでまたこんないたずらしたのとか、なんでこんなことやったのっていうのはしょっちゅうあったけど、俺は記憶がないんですよ。人形が動いたりとかよくあって。で、結局その家に引っ越してから、夫婦の仲も悪くなったりするのね。で、最終的には母親は離婚して、気違いになっちゃうんだけど、本当に精神病になっちゃって、18時間シャワーずっとね、その離婚のショックが原因で、18時間ずっとシャワー浴びてたりとか、繋がってない電話にずっと話しかけて泣いてたりとか、まあそういうことだったんだけど、俺が一番その家でもう本当に怖かった記憶っていうのが、夜中なんだよ。で、公園ってさ、ヤンキーがたまるじゃないですか。公園ってヤンキーがたまるでしょ。で、話し声とかが聞こえてくるじゃん。で、なんか、当時ね、まだ小学生、小学1年生ぐらいだったから、あ、なんか寝れないなっていう日だったんだよ、夜。夜8時にはもう床に着くような家だったから、早寝早起きだったのね、すごく。で、ああ、今日やだなーって、寝れないなーって思ってたら、なんか花火かなんかやってんのよ、公園で。で、多分ね、夜、もう夜中12時ぐらいだったのかな。寝つきはいい方だからさ、あんまり寝れないなーっていうの珍しかったんだけど、その日はなんかすごく、なんか、寝れなかったんだよね。で、まあ、女の子二人か男がみたいなのが
なんかわーとか騒いでんのよ、花火かなんかやりながらキャッキャキャッキャ、ロケット花火の音とかも聞こえるし、途切れ途切れになりますか？どうでしょう？皆さん、映像と音声問題なければ手を挙げてください。今リスナーさんからちょっと途切れ途切れになってるっていうコメントがあったんですけど、問題なく見えてる人は手を挙げてください。一応そのね、エンコーディングしてるソフト的にはエラーは出てないですね。みんな見えてる？大丈夫？マサラさんだけかな？大丈夫かな？ありがとう。で、まあ、寝れないなって思いながら、その声を聞いてたんですよ。で、そしたらしばらくしたらさ、家の前が道路になってるから、道路公園だから、なんかこうキャーキャー言いながらさ、キャッキャ言いながらこう遠くに行くのは分かったの。ああ、で、ああ、やっと寝れるなーと思って、声聞こえなくなったよかったなーと思って、こう布団の中に入ったんですよ。でもあれって、まだかすかに女の子の声がするなーと思って、遠くの方で女の子が一人じゃないんだよね。あれ何人かいるなぁと思って、あれ一人かなぁみたいな。とにかくなんか女の子の声がするわ。で、公園の方だなぁと思って、でもかすかに聞こえるんだよ。で、まだ残ってるのかよって、もうやだなぁと思って、でやっぱりその静かだから、そのやっぱ音に集中しちゃうじゃないですか、寝れないから。で、こう耳をさ澄ましてよく聞いてたんですよ。そしたら、なんか不思議だったのが、あれって、なんか中学生とか高校生っぽくない声だなと思ってた。で、足音もなんかそんな軽い感じだから、あれってなんでこんな小さい女の子なのかなとか思ったら、どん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 近づいてくるんだよ、足音が。で、そしたら、家の方にどんどん近づいてくるの。うわ、怖い怖い怖いと思って。で、なんでこの人ずっといるんだろうと思って。もう足音が家の前の廊下じゃなくて道路のところで聞こえるから、なんかずっとたむろしてるのはもう分かってて、嫌だなぁと思って。でも、まあどうしようもないからいなくなるまで待ってようと思ってたら、こう家の敷地の中の方で音がするの。え？と思って。なんで入ってくるんだろうと思って。で、あ、どうしようってお母さんとかお父さんに言った方がいいかなとか思ったんだけど、まあ、いいかと思って、そのまましばらくしてたら、音がいなくなったの。しばらくしたら、ああって大丈夫だわと思って、嫌だったなと思ったら、ゾッてしたのが、嫌な予感したのが、こう、感覚的に、その意識が上の方に向いたのよ。そしたら、その足音みたいなのが、家の天井から聞こえるの。天井っていうか屋根なんだけど。で、屋根がギシギシ言ってるの。うわ、怖い怖い怖いと思って。でさ、みんなさ、その小さい子供に戻ってイメージしてもらいたいんだけど、みんなが本当に怖いと思ったら、寝てる時どんな行動をとります？夜中布団で寝てて怖いと思った時に、本当に恐怖を感じた時って、皆さんどういう行動をとりますか？子供だったら。天井の足がギッギッて、その吹き抜けの窓の方に近づいてくるんですよ。で、どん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 その窓にゆっくりゆっくり近づいてきて、魚拓さんと僕も一緒の行動をとったんですよ。布団をバッてかぶったんですよ、怖くて。ベッドの下っていうかね、布団をかぶったのね、俺は。こうバッて怖くて、バッて布団をかぶって、そのこうやって、あ、もう聞きたくない聞きたくないと思って。でもギッギッて、こう上の天井のきしむ音と、もちろん目もつぶりましたね。で、布団かぶりながら耳を押さえてこうやって、で
窓のところにどんどん近づいていくな。ギッギッギッって、で、あ、怖い怖い怖い、どうしようどうしようと思って、で、そしたら気配がふっと消えたんですよ。ふっていなくなった。もう分かるんですよ、天井の気配で。音もしなくなって、ふって、あー、よかったっていう風に一安心したら、もっとその次の瞬間に鳥肌がブワーって立って、部屋の温度が2度3度グッて一気に下がったんですよ。部屋の端にいるんですよ、その子が一人。絶対に部屋の中入ったって分かったんですよ。結構その今の俺の部屋ぐらいの広さがあるんだけど、ベッドが端にあったのね。で、天井、吹き抜けの天井目の前にあるんだけど、端っこの方にいるんですよ、絶対に。で、その瞬間に鳥肌がブワーって立って、全身でもいる気配が分かって、温度がガーって下がった感じがして、もう寒いと思って、もう歯カチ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 って言いながら、もう怖くて怖くてこうやって震えてたんですよ。体金縛りで動けないんですよ、なぜか筋肉硬直しちゃって。で、あ、どうしようどうしよう、怖い怖い怖いと思って、でも声が出ないんですよ、金縛りだから。いや、もう助けて助けてと思って、で、そしたらまたミシミシってゆっくり近づいてくるんです。で、どうしようどうしよう、助けて助けて、怖い怖い怖いと思って、で、ギーッてこうゆっくり近づいてきて、ベッドの僕の横に、僕が寝て固まってるじゃないですか、動けないじゃないですか、立ってるんですよ、誰かが、子供が。で、どうしようどうしようどうしようと思ったら、またふって意識が消えたの。存在がいなくなって、動けるって思った瞬間にまたもっと怖いことが起こって、両耳のここに、両耳のここに人の顔があるんですよ、二つで、ま、今でももうなんかちょっと嫌な感じするんだけど、気が狂いそうになるんだけど、女の子が二人笑ってるの、両耳で、ここで。ベッドの中っすよ、布団で動けないんだよ。で、ずーっとふふふふみたいな、なんかね、超怖かったよ、ボフボフ言ってあれだけど、ふふふみたいな、ふふふふみたいなのを大音量でずーっと聞かされるの。ずーっと女の子はここに、もう唇当たるか当たらないかみたいな距離でずーっと笑ってて、そう、ふふふふって言ってて、でも頭おかしくなるぐらいに、もう多分ね、リアルな時間だったら5分ぐらいだと思うんだけど、そのもう2時間も3時間にも感じた、すごい怖くて、もうずーっとふふふふふふって女の子が笑ってて、でも助けて助けて助けてってずっと思って、怖い怖い怖いと思ってたら、部屋のドアがいきなりバーンって開くの。で、その瞬間にその気配が消えて、金縛りも解けて、動けると思って、バッて布団取って、思いっきり外に、もうドアが開いたの分かったから、ダーって走ってったら、ボーンって人にぶつかるのよ。で、吹っ飛ぶの俺。そしたら、ぶつかったの母親だったのよ。もう俺はもうずっこけてるから、こうやって。で、上から。そしたら、俺は安心したの。あ、お母さんが助けに来てくれたと思って。で、もう嬉しいっていうか、安心感で泣き出したのよ。わーって。で、お母さんに抱きつこうとしたら、母親がいきなり怒鳴ったの。俺に向かって。その時言った一言が、こんな夜中に何バタバタ騒いでるのって、何時間騒いでんのって、寝なさい。俺意味が分からなかったの。俺意味が分からなかったの、当時。で、何だったんだろうと思って、さっきのは。で、まあ、しょうがないじゃないですか。
わからないもんは。で、まあその中学とかになって、その家は結局引っ越すんですよ。家は引っ越すことになるんだけど、あの時のこと何だったのっていうふうに聞いたのよ、母親に。あの時のこと覚えてるって、俺怒られたの覚えてるって母親に聞いたら、覚えてるよって。なんであの時助けてくれなかったのって、俺めちゃめちゃ怖い思いしてるしたんだよって説明したの、今話したこと。そしたら母親がえって言うのよ。あの日あんた自分で何やったか覚えてないのって。いやって、俺は今話した通りだけどって、私下の部屋で寝てたでしょって、夜中なのにずーっとドタバタドタバタ走り回ってはしゃいでたんだよって。バタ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 すっごい足音で、で近所迷惑になるからって言って、もう止めなきゃって言って、あんた普段そんなことしないのにね、バタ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 すっごいあんたの部屋から足音が聞こえて、だから怒りに行ったんだよって言われた。で怒ったらしいの、俺のこと、こんな時間に何夜中に騒いでるのって。でも俺金縛り受けてるから動けるはずがないんだよね。でそのだから俺が起きてる現象と母親が下で体感してる現象が全然違う。でもっと言うなら、あんたいたずらばっかりしてたでしょあの部屋でって。えって、何があった、あんたの手形とか足形とか泥まみれであんたの部屋中拭くの大変だったんだよ、何回もあんたそんなことやってたでしょって。いややってないよって。で母ちゃんと俺が二人でゾってなった。ようやく意味が分かった。でその家は引っ越してから母親も正気を取り戻すんだけど、なんかマシンガンで撃たれる夢とか殺される夢ばっかり見てたりとか、あと不可解な現象いっぱい起きてるんだよねその家で、うん、っていうのがあの緑の家のグリーンハウスっていうお話でした。はい、ありがとうございます。いや嫌でしょ、なんか後味悪いでしょ。じゃあ一回休憩入れます。はい、いっちゃんいらっしゃい。はい、ワドツ怖いでしょ。怖い話に出て話して、何怖い話って、うん、間取りをもう一度聞きたい。間取りはだから、2階に上がって左手が、トイレで、その隣の左の要は前に一歩進んで左手が俺の部屋で、もう進んでいって隣の部屋、左手のドアが妹の部屋で、でこう L 字に曲がって左手にあの弟の部屋がある、うん、怖いトークライブってあるんだ。それはなんか結構なんかやだねその話、怖いねみたいなことはよく言われるかな、うん、でその家を引っ越して住み始めたのが成田なんですよ僕。だから小学4年生からは成田に住んでる。だから今霊感はだから、まあさっきも説明したけど俺はないと思ってる。配信してて一番怖いっていうのは、まあこの前関慎吾さんとコラボした時に写った写真とか、配信してる時に怖いっていう感じじゃなくて、後からリスナーさんに話を聞いてゾッてする感じかな。まあ YouTube でね、YouTube で、あ、そうそう、で話忘れたんだけど、後で霊能力者に家を売る時に見てもらったら2人の悪魔がいますって言われたんだ。そう、2人の子供の悪魔がいますって言われた、うん、そうそう、慎吾さんとコラボした時の女の人が映り込んだのも怖かったし、あとはねこの動画が、いやナボートは同世代じゃない、全然俺32だもん。ただ地元っていうか家は近いね、うん、
これ怖かったかな。YouTube で3万再生ぐらいいった動画があるんですけど、これ怖かったな。ちょっと待ってね。今、キャプるよ。結構ね、見たことある人も多いと思うんだけど、ちょっと待って。俺の動画だから。よいしょ。これ見たことある？みんな。これはいつぐらいだったかな？去年の10月だね。去年の10月に、外配信をやってた時に、起きた現象なんだけど、これ、リツイート、500リツイートぐらいいったよ。これ見たことない？ちょっと再生するよ。インコのピーちゃんだねは全部間違ってるわ。文鳥の釈迦だわ。これ結構怖いでしょ。そうそう、これ去年だね。あ、若返ったってよく言われる。怖いよね。これは生放送で、後で、なんか配信中でコメントで2人ぐらい、やばいやばいっていう風に言われたんだけど、なんだろう、後から見てゾッてしたね、会社で見て。怖いよね、ちょっとね。こういうのは多々起こるね。これ意味わかんないよね。なんかこの動画に関してはタイムトラベラー説とかあるね。動画っていうか生放送の録画なんだけど、タイムトラベラーなんじゃないかとか いろんな説があったね。足見えてますよ。だからランナーなんだよね。そうそう。足が見えてるか見えてないかじゃなくて、あ、走ってる方角的におかしいっていう。そう。ランナーはランナーなんですよ。岩戸つゆ、なんか通ったでしょ。これ一晩3日ぐらいで500リツイートぐらいいったね。そうそう。あとポスターが瞬きしたこともあったし、何だったんだろうね。ああ、俺野田総理の顔が映ったやつが一番怖かったかな。子供じゃないんだよね。子供じゃないの。もう一回見てみるとわかるけど、最初は大人の背丈なんだよ。最初は大人の背丈なんだけど、子供みたいに背が変わるんだよね。後ろにすりガラスあるから見といて、左が、後ろのすりガラス。で、ランナーが通るんだけど、普通のランナーの背丈なんだけど、下の方は低いんだよね。わかる？わかる？伝わるかな？そうそうそう。っていうのは、これはなんか実際見たとき鳥肌立ったかな。そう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 。これは実際怖かった。そうそう、階段降りてくみたいで消えるんだよね。 何だったんだろうみたいな。そうそう、最後は目型のね、小型巨人みたいな。こういうのとか、あと関慎吾さんのやつも見る？はいはい、また来てね。関慎吾さんのやつ見る？ちょっと待って、関慎吾さんのやつあるかな。あともう一つあったんだけど、それは写真でいいか。影は2人いないよ。慎吾さんの写真残ってるかな。ツイッターに写真あげたんだけど、もうだいぶ前だからな、残ってないかもしんない。見てみようか。ちょっと待ってね。そうそう、顔、野田総理の方だよね。あれめちゃめちゃ怖かったよね。ちょっと待ってね。関慎吾さんの写真探すわ。
それもリスナーさんからキャプチャーで送られてきたやつなんだけど、それもやっぱ次の日だったかな。その動画 YouTube に残ってると思うけどね。あれ怖いよね、野田総理のやつね。なんかね、見たことないっていうかね、その当事者だから後からゾッとする感じだよね、うん、あ、関さんのあったわ。よいしょ。これが慎吾さんの方だね。これが送られてきたやつだね。これ運転中なんだけど、あのここに人の顔が慎吾さんをバッチリ見てるって。これは村田の呪いって呼ばれてた。村田の呪いってリスナーさん言ってたけど、俺は村田さんどういう人か知らないからあれなんだけど、まあ、こういうのとかね。これ生放送動画のキャプチャーだから、うん、気づいた人すごいよね、一瞬なんだけど。怖いよね、うわって感じでしょ。だからこういうのはよくある、うん、こういうのはよくある。うん、怖いよね、なんか気持ち悪いよね、カズさんね。そうそうそう、だから結構そのモロ系が多いんですよ。笑ってるんだよね、うん、いやよくわかるよね。でもこれ同時に3人ぐらいから来たよ。あ、まあ偶然じゃ偶然かもしれないけど、俺はほら霊感ないからわかんないんで、怖ーみたいな感じで、キモとか怖みたいな感じで鳥肌やだっていう感じだけど、俺は当日は気づいてないけど、うん、こんにちはドラクさん。あ、もしよかったら皆さんフォローしてください。あ、自己紹介なのかな、どうなんだろうね、それはちょっとわかんないけど、グリーンハウスの方が怖かった。 あれはだから気持ち悪いよね、何だったんだろうっていう。そのなんか座敷わらし的な感じなのかね、その2人の女の子。見た人は俺だ、見たっつうかその体感したのは俺だけなんだけど、なんか俺のいたずらだと思ってたらしいよ、両親は。フォローありがとうございます。フォローありがとう。なんか後味の悪い話だよね、すごい。あ、でもね、お茶会池行った時に、そうな、俺成田で、成田ゴーストバスターズって言って、友達と一緒にあの千葉県中の心霊スポット全部制覇したことがあるの。その話する？ちょっとケンちゃんっていう次の話する前に、次の話は怖い話じゃなくて変な話なのね。あの怖い話じゃなくて、なんかどちらかっていうと都市伝説みたいな話だから、話それちゃうから、成田ゴーストバスターズの話しようか。あ、フォローありがとうございます。その心霊スポット巡りをしてた頃の話でいいですか、次は。うん、 OK。ミカちゃん、はい。あ、ミカちゃんごめんね。ね、和道旅団なんだけど、旅団に名前変えたから、アットマークもいらない。ミカ、悪魔マーク、旅団、悪魔マークに変えて。ミカ、悪魔マーク。うん。うん。小坂駅行った時の体験がすごい面白くて。その話でもいいですか？成田ゴーストバスターズの話で。まあ、全然ゴーストバスターできなかったんだけど結論から言うと成田ゴーストバスターズはむしろ俺らがバスターされたんだけど、 OK、 うん、あ、千葉なんだ。じゃあ千葉県のいろんな心霊スポットの話出てくるんで、じゃあその前にね、あのさっきの枠と含めてトータルで1時間経ちました。1時間に1回、僕ね、アイテムで生活させていただいてるんですけど、1時間に1回だけ、もしね、話聞いて面白かったなって思ったら、風船1個でも花火でも構わないので、ご支援いただけると嬉しいです。2分間音楽流すのでアイテムよろしくお願いします。アイテムタイムスタートです。話し込むタイプなんでね、アイテムもらう時間は、1時間に1回設けてます。よろしくお願いします。
マルさんバーガーありがとう。フーさん、柿をプレゼント。あ、柿なんて出たんだ。柿プレゼントありがとうございます。あ、録画残してますよ。デミグラスさん。僕は、YouTube にも動画上げてるんで、もしよかったら YouTube のチャンネル登録、それからふわっちのフォロー登録よろしくお願いします。もしよかったらチップ投げてください。よろしくお願いします。おー、ニリールトゥーオーシャン、シュバンクさん、バーガープレゼントありがとう。フーさん、風船ありがとう。あ、MC ありがとうね。うん、よろしくお願いします。芝、何さんって呼ぶんだろう。芝、ヨー、花さん、風船3個ありがとう。ワッツさん、バーガープレゼントありがとう。タンタン、風船5個プレゼントありがとう。フーさん、柿プレゼントありがとう。柿のアイテム初めて見たな。マサラさん、風船2個ありがとう。メリンコさん、ハートありがとうございます。ステラさん、風船100個ありがとう。ありがとうございます。アイス投げておいた。ゴンタありがとう、アイス。アイスは、あれなのかね。反映されないんだね。お、久しぶりに投げる。ありがとう。秘密の魚ちゃん、匿名さんから、チンアナゴかなこれ。チンアナゴじゃなくて、隠れクマの実ありがとうございます。ご覧の番組は、アイテムをくださったリスナーさんの提供でお送りしております。引き続き楽しんでいってください。じゃあ続きの話をします。今度は、時は経ってですね、あの舞台は成田に変わります。成田に変わります。あ、 OK だよ、ミカちゃん、ありがとう。アジサイか、ありがとう。舞台は成田に変わるんですけど、これはいつの話だっけな。多分なんだけど、間違ってたら申し訳ないんだけど、いつだったかな。多分ね、中学2年生じゃない。いくつだろう。ちょっと待ってね、今計算するわ。バイトやってる時だから、多分18の頃だ。18歳じゃないか。いや、18か。車の免許って18歳だっけ。車の免許あったから18歳の頃だね。18歳の頃。怖かった。すいません、怖い話で申し訳ないです。18歳の頃、友達で4人で集まってたんですよ。バンドメンバーで。まあ、中学生の同級生とか、あとまあ、地元の人たちで、18でみんなで。で、その、集まってた時に、なんか変な話なんだけど、聞いてくれるって俺が話切り出したの。で、成田の駅前で俺バイトやってたんだけど、ああ、思い出した。18歳だ。成田の駅前でバイトをやってて、で、帰るときに、成田って田舎だから、ちょっと駅から外れると、街灯がほとんどないのよ。で、細い道があるんだけど、そこを家に帰るとき自転車で通ってると。で、街灯もポツポツしかないから、すげえ暗くて危ないのよ。で、そこでさ、って、あそこに公民館あるだろうって。ああ、祭りの時とか、笛吹いてるところだろうって。ああ、あるあるって。右側に公民館があるのよ。チャリで走ってると。で、左手は、そのアパートとかのね、住宅街。そこに、ポツンと、電話ボックスがあるんですよ。まあ、あるわな。電話ボックスがあって、で、夜中暗いじゃん。で、街灯がついてるじゃん、電話ボックスって。ああ、あそこなんか気持ち悪いよね、みたいな話してたの。いや、そうなんだよ。で、俺が帰るのが、12時半ぐらいに、そう、バイトが終わるのかな？終電がいくつだったっけな？多分ね、12時か12時半頃にそこに通るんだよ。12時ぴったりだったかな？ちょっと時間まで覚えてないんだけど。で、高確率で、もう1週間に1回か2回、毎日バイトやってたから毎日通るんだけど、その時間に、電話が鳴るっ
だよ。めっちゃ怖くないって言ったの、俺が。帰りで自転車走ってたら、鳴るんだよ、電話ボックスが。怖えだろ、つって。そしたら、友達が何て言ったかっつったら、また嘘かよって言ったの。お前の話嘘が多すぎんだよって言われて。で、いやいやいやって。本当だからって。本当に電話鳴るんだよ、つって。喧嘩になったの。喧嘩つうか、また嘘かみたいに言われたら頭に来て。で、お前嘘つき、嘘つき、みたいに言われて。また嘘ついてる。また吹かしてんのかよ、みたいに言われて。で、頭来たから、じゃあもうすぐ今からその時間だからみんなで行こうぜって言ったの。4人で。車あったから。で、家の車じゃあ出すわ、つって。で、みんなその携帯さ、当時ガラケーだったからガラケーいじりながら、本当かよとか言って。で、着いたの。電話ボックスの前に。で、ああ、確かに雰囲気怖えな、これは、とか言って。で、こう、駅がこっち側にあったら、こうやって左車線行くわけじゃん。で、電話ボックスがあんのよ。電話ボックス通って、で、過ぎていくじゃん。で、まあ、まだ時間早いから、ちょっと、Uターンして、戻ろうぜ、つって、こう、ブーンって戻ってきて、反対車線側に車を止めたんですよ。反対車線を止めたの。で、お前鳴らなかったらどうすんだよとか言って。もうこっちも嘘つき扱いされてるから、いや、絶対鳴るから、つって。絶対の根拠、一週間に一回なはずだったんだけど、もうこっちはもう絶対鳴るに変わってるのよ。いや、絶対鳴るから、つって。じゃあやらなかったらお前、うんこ食えよ、とか言って、もうキャッキャッしてんのよ。もういつもの地元のノリで。あ、じゃあうんこ食うわ、みたいな。とか言ってたら、とか言ってたらですよ。プルルルルルプルルルルって、なったの。うわーって、なったわーっつって。ごめんっつって、お前、なっただろっつって。なったわーっつって、なってんの、ずっと。で、やばいやばいやばいっつって、どうするどうするって言って。俺もパニックなんだよ。なっつって、なってるだろっつって。いや、それどころじゃねえだろっつって。なんでこんな時間にここでなってんのって。誰もいないんですよ。で、公衆電話から音がプルルプルルずっと鳴ってんの。うわ、やばいわーっつって、お前出ろよって言われて。いや、俺は行きたくない行きたくないみたいになって、4人で。やだよみたいな。いや、でも出ないとっつって。じゃあ、俺は行くと。そしたら、もう一人、行くって、今音途切れたな。もう一人行くって言ってくれる人がいて、二人で行くと。で、二人はもう絶対やだから車に残るっつって、二人で行ったの。で、どっちが出るっつった。いや、俺出るよ、みたいな。俺全然平気だから、そういうの。って言ったら、じゃ、怖いから、でも、若干嫌だから、なんかあったら嫌だから、二人でこうやって聞こうかって。そう、耳に当てないで、こうやって聞こうかって言って、プルルってなってんじゃん。で、超怖いけど、ガチャって開けて、こんなんなりながら、怖えーみたいな。ガチャって取ったら、ん？どうした？大丈夫？そしたら、赤ちゃんの声で、んー、ギューって聞こえて、うわーっつって、赤ちゃんの声で泣き声聞こえて、にゃーみたいな聞こえて、うわーっつってガチャってもう置いて、うわー逃げろ逃げろっつって、車でブワー走ってて、うわ、聞いたっつったら、何があった何があったのっつって、赤ちゃんの声、赤ちゃんの声、やばいやばいやばいっつって、4人で、ちょっと楽しんでる部分はあったの。やばいやばいやばいっつって、やばかったね超怖いよねっつって、うわ、やばいよこれっつって、何これテレビとか来んじゃねとか言って話してたら、一人、青ざめてるやつがいんの。一人だけ。それ、運転手じゃなくて助手席に座ってるやつなんだけど、俺さ、出て行った時に携帯預けたの、そいつに。そしたら、ちょっとごめんみたいな。みんなちょっと落ち着いてっつって、車止めて。って言って俺の携帯パカって開けたらさっきの受話器鳴ってた時間あるじゃん公衆電話から着信ありって書いてあった怖くねもうみんな鳥肌ゾマジで怖いでしょその瞬間シーンだよ俺かけてないよねこれ着信だよねみたいな。で、向こうにもかかってたけど、なんで公衆電話からかかってきてんの？未だに謎なんだよね、それ。それ今でも成田にあるよ。多分。その公衆電話。
今でもなるのかな、なるのかな、あれ何だったんだろうみたいな。でその話をきっかけに心霊スポットにはまり出すんですよ僕らは。で定期的にその心霊スポットどこがあるから行ってみようぜっていう。登場人物もう一回4人、俺を含めて4人、だから俺の友達3人です、3人。そんな感じです。でそれをきっかけに心霊スポット巡り行く中でそのおじゃが池の時の話がある、妖怪なのかなその声って。はいこんばんは、ごめんね、話の途中だったからコメント読めなかった。登場人物はだから俺と友達3人で、まあその千葉県中にある車で行ける片道1時間半ぐらいまでのところはもう全部制覇するぐらいバーって回ったんだよね、で東金っていうところにさ小坂池っていうのがあるんだけど、その時も夜中に行って、夜中に行っていつものメンバー、それメンバーが入れ替わったりとかしてトータル的に5人ぐらいになるんだけど、だいたいいつも4人のメンバーで1人入れ替えみたいな感じで行くようになるんだけど、小坂池の怖かったのは、小坂池って行ったことある人手を挙げてもらってもいいですか。小坂池行ったことある人、行ったことある人だったら俺の話嘘じゃないの分かるはずなんだけど、小坂池行ったことある人手を挙げてください。結構有名な心霊スポットだね。小坂池あるポッポさん、アドラクさんもある、回ったちゃんと。ブラックバスの釣りに行ったんだ。駐車場に着くんだよ。まず駐車場に着いたら右回りか左回りか、要はでっかい池なの小坂池って。で遊歩道になってるから昼間は歩けるんだけど、夜はフェンスで閉ざされてんのよ、鍵がかかって。でそのフェンスをこうくぐり抜けていくんだけど、右側から左、要は駐車場から見て右側から歩くルートで行ったの。で大体ね、歩いて2時間ぐらいかかるのかな、歩いて2時間ぐらいで行って、そう反時計回りで行ったのか、で中継スポットがあるのよ、ちょうど反対側ぐらいに駐車場がまたあるんだけど、その手前ぐらいに川があるんだよ。川じゃない、滝があるのかな、滝だか池だかなんだか分かんないけど、水が落ちてくるところがあるんだよ。小さい滝みたいな、しょっぽい滝みたいなのがあるんだけど、滝っていうかなんか岩から水がなんか垂れてくるみたいなところで、そこで起こった現象なんだよね。でその成田ゴーストバスターズのルールで怖がらないっていうルールがある。俺らはゴーストバスターズだから怖がったらダメだとで怖い話、要は何があってもその場でリアクションしないみたいな変なローカルルールがあって、で小坂池ってすっごい狭いしぬかるんでるのよ、地面が雨の後とかだと。で崖になってんのね、すっごい狭い道でぐちゃぐちゃに路面がなってて、で落ちたら死ぬんだよ、池にドボンなの。死にはしないかもしれないけど、下手したら死ぬぐらいの高さはあんので、くぼんでて池なのよ。でその時に人一人分しか歩けないと。だから今回は走って逃げるとギャーギャー騒ぐの絶対禁止ねって言って、で俺は8ミリビデオを回しながら行ったんだけど、その時の怖いのがマジでやばくて、俺ルールで騒いだらダメっていうのがあるんだけど、俺後ろから3番目を歩いてたんだけど、4人で歩いてたら3人同時にうわーって言っちゃったの。でごめんごめんみたいな、もう怖いの慣れてるはずなのに3人同時にうわーって叫んじゃったことがあって、で、あごめん、あとルールだからみたいな感じで、ああ怖みたいな感じで、言うな怖いとか言うなとか言って、その一周回ってきたの。その時に俺が切り出したの、さっきのやばかったよねって。でみんなやばいやばいやばいって言って、ねえ人の影通ったよなって言ったら、えってその二人は言うの。えっていうの、何言ってんのこいつみたいな、違うよなみたいな
顔をすんだよ。え、で、の、いや、人の影通ったじゃん。あの声出したタイミングだよって言うと、うん。俺、後ろから引っ張られたんだよって言われた。後ろから服引っ張られたんだよって。俺、影見てねえわ。いや、俺が騒いだの違うんだけどってもう一人も言うのよ。え、何聞いたのって。女の声が聞こえたって。だから、三人同時に、うわって驚いたリアクションあるじゃん。うわ、怖えって驚いたリアクション。俺は女の影がこう、わって横切ったので、うわって叫んだの。で、前のやつは、後ろからグッて引っ張られたから、うわーって驚いて、前にいるやつは女の人の声が、聞こえて驚いた。そういうのはあったね。うん。そうそうそう。っていうのは、まあ、おじゃが池であったね。あと、その、これも不思議な話なんだけど、これもね、結構不思議な話なんだけど、あ、フォローたくさんありがとうございます。さくらにある、上智公園だったかな。上智公園っていうのかな。なんか首刈るところの、お城の跡みたいなのがあるじゃん。で、お城のところに処刑台があって、首刈ってたっていう有名な心霊スポットあるんだよ。さくらのね、薄いだかさくらだかの、なんだっけ、上司公園だかな、なんか博物館とかあるところなんだけど、そこもやばいって言うから行ってみたときに、これ本当に笑うんだけど、それは半笑いで怖かったんだけど、黒い、真っ黒い影が、こうやってくねくねしながら追っかけてくんの。で、みんな、うわーつって、なんだあれ、なんだあれ、なんだあれって言いながら、こう、そう、階段とかあるんだけど、こうね、なんとも言えない、すごい激しい、なんかダンスを踊ってるみたいな、遠くの方から黒い影がこうやって、こう、くねくねしながら踊って追っかけられたことはあったの。で、怖いじゃん。怖いけど半笑いなの。なんか、なんだあの動き、なんだあの動きみたいな。っていう話を、にちゃんじゃねえや。ニコ生で話したら、いや、ワドそれくねくねだよって言われたの。くねくねみたいな。わざお前くねくね見たのって。で、いや、くねくねっていうか、その黒い塊でこうやって動いて追っかけてくるんだよっていう話をしたら、お前それ2チャンネルでめちゃめちゃ有名な妖怪だよって言われたの。で、そのくねくねの話、何それってなって、くねくねのその逸話をキャプリながら、くねくねがいるって言って、もういろんな地方にくねくねって、っていう妖怪がいるっつって2チャンネルで超話題になってんのね。で、和道が言ってんの絶対クネクネだよって。でもクネクネは色白いはずなんだよねみたいな感じで盛り上がったけど、そのクネクネのスレッドが超面白いんだよ。クネクネのエピソード読みながらみんなで爆笑したことあるけど、クネクネ見る？みんなで久々に見ようかな。興味ありますか、クネクネ。まあまあそんな感じでいろんなところで活動やってたんで、怖い話ネタは尽きないですね。そうそう、田んぼにいるっていうやつなんだけど、くねくね追いかける枠やる？ちょっと待ってね、くねくね、こっからギャグだよ、もうくねくね見たい？じゃあやっていきますか。こっからギャグです。これは俺の話じゃなくて、くねくねの話じゃやりますか。くねくねって言うと有名らしいよ。くねくねやります。くねくね。くねくね久々見るな。まだ俺が当時キャプチャーとかできなかった時代だな。懐かしいな。じゃあくねの話いきますか。見たい？じゃあ俺は朗読するだけになるけど、いきます。第1話、くねくね。私の弟から聞いた話、本当の話です。弟の友達の A 君が実体験だそうです。 A 君が子供の頃、 A 君のお兄さんとお母さんの田舎へ遊びに行きました。
外は晴れていて、田んぼが緑に生い茂っている頃でした。せっかくの良い天気なのに、なぜか二人は外で遊ぶ気がしなくて、家の中で遊んでいました。ふと、お兄さんが立ち上がり、窓のところへ行きました。A 君も続いて窓に進みました。お兄さんの視線の方を追いかけてみると、人が見えました。真っ白な服を着た人。かっこ、男なのか女なのか、その窓からの距離ではよくわからなかったそうです。が、一人立っています。あんなところで何をしているのかな、と思い、続けてみると、その白い服の人は、くねくねと動き始めました。踊りかな?そう思ったのもつかの間。その白い人は不自然な方向に体を曲げるのです。とても人間とは思えない、関節の曲げ方をするのです。くねくね、くねくねと。A 君は気味が悪くなり、お兄さんに話しかけました。ねえ、あれなんだろうお兄ちゃん。見える?そうするとお兄ちゃんも、わからない。と答えたそうです。ですが、答えた直後。お兄さんはあの白い人が何なのか分かったようです。お兄ちゃん分かったの教えてと A 君が聞いたのですが、お兄さんは分かった。でも分からない方がいい。と答えてくれませんでした。あれは一体何だったのだろう。あれは一体何だったのでしょうか。今でも A 君は分からないそうです。お兄さんにもう一度聞けばいいじゃないと私は弟に言ってみました。これだけでは私も何が何だか消化不良ですから。すると弟がこう言ったのです。A 君のお兄さん、今知的障害になっちゃってるんだよ。っていうのが、まあ、くねくね第1話で。OK、ついてこれる。で、第2話。こういうくねくねの体験談がいっぱいあるんだけど、この体験談がめちゃめちゃ面白いんだよ、くねくね。第2話いきます。これは小さい頃、秋田にある祖母の実家に帰省した時のことです。第2話っていうか、これ別の人の話だね。ウケるでしょ?そう。これは小さい頃、秋田にある祖母の実家に帰省した時のことである。年に一度のお盆にしか訪れることのない祖母の家に着いた僕は、早速大はしゃぎで、兄と外に遊びに行った。都会とは違い、空気が断然うまい。僕は爽やかな風を浴びながら、兄と田んぼの周りを駆け回った。そして日が昇りきり、真昼に差し掛かった頃、ピタリと風が止んだ。なんかおしゃれだね。文章がおしゃれだね、第2話。と思ったら、気持ち悪いぐらい生ぬるい風が吹いてきた。僕は、ただでさえ暑いのに、なんでこんな暖かい風が吹いてくるんだよ。と、さっきの爽快感を奪われたことで、少し機嫌悪そうに言い放った。すると兄は、さっきから別の方向を見ている。その方向にはカカシがある。あのカカシがどうかしたの?と兄に聞くと、兄は、いや、その向こうだ。と言って、ますます目を凝らして見ている。僕も気になり、田んぼの向こうをずっとじっと見つめていた。すると、確かに見える。なんだあれは。遠くからだからよくわからないが、人ぐらいの大きさの白い物体がくねくねと動いている。しかも周りには田んぼがあるだけ。近くに人がいるわけでもない。僕は一瞬奇妙に感じたが、ひとまずこう解釈した。あれ、新種のカカシじゃない?きっと。今まで動くカカシがなかったから、農家の人が誰か考えたんだ。多分さっきから吹いてる風で動いてるんだよ。兄はズバリ僕の的確な解釈に納得した表情だったが、その表情は一瞬で消えた。風がピタリと止んだのだ。しかし、例の物体は相変わらずくねくねと動いている。兄は、おい。まだ動いてるぞ。あれは一体何なんだ?と驚いた口調で言い、気になってしょうがなかったので、兄は家に戻り、双眼鏡を持って再び現場に来た。兄は少々ワクワクした様子で、最初俺が見てるからお前は少し待ってろよ。と言い、張り切って双眼鏡を覗いた。すると、急に兄の顔に変化が生じた。みるみる真っ青になっていき、冷や汗をダクダク流して、ついには持っている双眼鏡を落とした。僕は兄の変貌ぶりを恐れながらも兄に聞いてみた。何だったの?兄はゆっくり答えた。ここいいよね。わからない方がいい。これ絶対この言い方俺が合ってるよね。わからない方がいいだよね。これは。と言ったと。
すでに兄の声ではなかった。兄はそのままひたひたと家に戻っていった。僕はすぐさま兄を真っ青にしたあの白い物体を見てやろうと、落ちている双眼鏡を取ろうとしたが、兄の言葉を聞いたせいか見る勇気がない。しかし気になる。遠くから見たらただの白い物体が奇妙にくねくねと動いているだけだ。少し奇妙だが、それ以上恐怖感は起こらない。しかし兄は、よし、見るしかない。どんなものが兄に恐怖を与えたのか、自分の目で確かめてやる。僕は落ちている双眼鏡を取って覗こうとした。その時、祖父がすごい焦った様子でこっちへ走ってきた。僕が、どうしたの?と尋ねる前に、すごい勢いで祖父が、あの白い物体を見てはならん。見たのか?お前その双眼鏡で見たのか?と迫ってきた。僕は、いや、まだ。と少し挙動った感じで答えたら、祖父は、よかった。と言い、安心した様子でその場で泣き崩れた。僕はわけのわからないまま家に戻された。帰るとみんな泣いている。僕のことで、いや違う。よく見ると、兄だけ狂ったように笑いながら。兄だけ、どこだ?ちょっと待って。兄だけ、ちょっと待って、どこに、わからない方がいい。家に、ん?よかったといい、放ったと。兄だけ狂ったように笑いながら、まるであの白い物体のようにくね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 と乱舞している。僕はその兄の姿にあの白い物体よりもすごい恐怖感を覚えた。どこだ?恐怖感を覚えた。ここだ。そして家に帰る日、祖母がこう言った。兄はここに置いといた方が暮らしやすいだろう。あっちだと狭いし、世間のことを考えたら数日も持たん。くねくね怖いでしょ。数日も持たん。うちに置いといて、何年か経ってから、田んぼに放してやるのが一番だ。ここいいだろ、ばあちゃんのセリフ。ここいいだろ。俺ここ一番好きなんだよ、くねくねの。そして家に帰る日、祖母がこう言った。ここのくだり好きなんだよね。兄はここに置いとかん方が暮らしやすいだろう。あっちだと狭いし、世間のことを考えたら数日も持たん。うちに置いといて何年か経ってから田んぼに放してやるのが一番だ。僕はその言葉を聞き、これ面白いんだよね。僕はその言葉を聞き、どこだ、僕はその言葉を聞き、大声で泣き叫んだ。以前の兄の姿はもうない。また、来年実家に行った時に会ったとしても、それはもう兄ではない。なんでこんなことに。ついこの間まで仲良く遊んでいたのに。なんで。僕は必死に涙を拭い、車に乗って実家を離れた。祖父たちが手を振ってくれる中で、変わり果てた兄が一瞬僕に手を振ったように見えた。僕は遠ざかっていく中、兄の表情を見ようと双眼鏡で覗いたら、兄は確かに泣いていた。表情は笑っていたが、今まで兄が一度も見せなかったような最初で最後の悲しい笑顔だった。そして、すぐ曲がり角を曲がった時に兄の姿はもう見えなくなったが、僕は涙を流しながらずっと双眼鏡を覗き続けた。いつか元に戻るよね。そう思って兄の元の姿を懐かしみながら、緑が一面に広がる田んぼを見晴らしていた。そして兄との思い出を回想しながら、ただ双眼鏡を覗いていた。その時だった。見てはいけないと分かっているものを間近で見てしまったのだ。これいいでしょ、くねくねシリーズ。どう?くねくね第2話。これね、笑いが止まらないんだよ、本当に。ばあちゃんの発想がファンキーだよね。俺大好きなんだよ、このくねくねのエピソード、みんな。くねくねの動画?ちょっと見たくないな。怖いんじゃないの?くねくねの動画の URL 怖いから、くねくね見たらだって、もう元には戻れないってばあちゃんが言ってたよ。田んぼに放されるんだよ。しばらくしたら田んぼに放されるんだよ。やばいっしょ、くねくね。で、やっぱ白って書いてあるよね。俺が見たのは黒だったんだけど。ただ顔とかは見てないけどね。遠くでもこうやって動いてんのよ、こうやって。すごい動きなの。もっと早いんだよ、もう。すごいくねくねしながらこうやって迫ってくるの。で、4人で爆笑しながら、何っつって、怖い怖い怖いっつって、は逃げたの。何だったんだろうあれ、
未だに謎だよな。いや怖いよ結構生で見ると、うん、そう俺生でくねくね見たかんね。でもね確かに言われたらその辺桜田んぼなんだよね。あの成田のその桜の城址公園のあたりを検索してみると分かるけど、あの田んぼだらけなんですよ。だからあながちその田んぼにくねくね現れるっていうのはまあ嘘じゃないと思う。それ話されたお兄さんだったのかな。黒くねくね。野々村さんナイスコメントだねそれね。それお兄ちゃんなんじゃないのっつって、いやくねくねはパンチ効いてるよねすごい。第3話第4話行く？別の話にする？雑談する？くねくね、くねくねみんな見たら発狂するらしいよ。なんかくねくねを見たらどうなるのかっていうと、まあくねくねになるっていうのと、あとそのなんか顔は見てはいけないものらしいんだよね。なんでかわかんないけど。で くねくねになるとか、あとその精神病になるっていうオチが多いね。くねくねは顔を見たらやばいっていう。ケンちゃん行く？次。ケンちゃんも後味悪い話だからあんまりしたくないんだけどな。ケンちゃん行きます？くねくねもういいの？まだ第十何話まであるけど。くねくねまだまだあるけど2話でいいの？あ、じゃあ第7話までしかないわ、うん、くねくねは追っかけたいよね。これ全7話です。そろそろ行きます？ケンちゃん。ケンちゃんは怖い話じゃないよ。なんか変な話。間にくねくね挟んでくる。なんかね、第4話、第2話傑作だったの覚えてたんだけど、第4話も面白いんじゃなかったかな。あー、第3話が面白いんだ。第3話がね、結構笑えるんだよ。くねくねにするか、じゃあ、アンケートです。くねくねの続きが聞きたい人はくねくね。ケンちゃんが聞きたい人はケンちゃん。どっちか書いてください。くねくねかけんちゃんか選んで。はい、MC さんまた来てね。はいよ、ありがとうね。くねくねとけんちゃんどっちが聞きたいですか？アンケートです。くねくねが第3話気になる。いやー、リスナーに教えてもらったんだよね、くねくね。あ、くねくね人気だね。生くねくね見てるからな。捕獲したいよね、くねくね。あ、みんなくねくねが気になる。オッケーオッケー。くねくねの後にケンちゃん行こうか。初見です。ジャスティン・ビーバーに似てる。ジャスティン・ビーバーって何だろう。俺わかんない、ジャスティン・ビーバーが。ひかりさんいらっしゃい。うん、グリーンハウスはもう話したよ。終わったよ。じゃあちょっと若干くねくねが多いような気はするんだけどね。ケンちゃんも話すよ。じゃあくねくねに戻りますか。くねくねに戻ります。え、どっちが多い今？くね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 、ケンちゃん、グリーンハウスは関係ないね。ケンちゃん、ケンちゃん、今半々だな。どっち行こうか迷うね。半々だね。ケンちゃん行く？じゃあケンちゃんの方にしましょう。くねくねはじゃあまた今度第3話追っかけましょう。ケンちゃん行こうか、うん、じゃあケンちゃんの話をしますか、うん、ケンちゃん行く？ OK、 じゃあケンちゃんの話します。よいしょ。はい、ワドツです。じゃあケンちゃんの話をします。で、あのケンちゃんの方は前もって言っておくんだけど、全然怖くない話なんで、あのそれだけ言っておきます。で、まあさっきあのグリーンハウスの話をしたと思うんだけど、あの後のことかな。まあ母親は緑の家で発狂することになるんですよ、精神病になって。で、そう、成田に引っ越す前、だから小学3年生ぐらいの時の話なんだ。2年生か3年生の時の話なんだけど、
俺あのしばらくの間その富里っていう町のおばあちゃんの家にあの引き取られることになるんですよ。富里で、そこはさ、あの田舎の町で、あの成田の隣町なんだけど、すごい田舎の町なんですよ。で、なんか道路、もう住宅街っつうか、あんまり人が住んでないの、バラバラに住んでんの、土地が広いから。で、畑とか田んぼだらけなんだけど。でさ、こう道路でくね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 、くねくねって言うとまた語弊があるけど、こう、ね、なんかぐねーっと曲がっていったらさ、こう、林の中なのね、その道が。で、林の中に道があるんですよ。右側に回る道が。で、イメージつくかな？こう、U の字になって、右車線に入ると細い道を、U の字になって、集落っつうのかな？なんか家がポツポツあるみたいな。家が20軒ぐらいあるのかな？で、その U 字の一番下の方、要は奥の方にばあちゃんの家があったの。これって田舎の方の、なんか想像つく。田舎道を走っていくと、こう、U 字になってて、ぐっとで道路があってでその U 字の一角にばあちゃんの家があるでそこにしばらく住んでたの妹と俺とで母親と弟は何だったかなあの何だか分かんないけどいなかったんだけどで20軒ぐらい家があってで俺小学2年だか3年生なんだけどあのまあその地元の友達とか仲良くなる夏休みだったからあの毎日遊べるからで女の子が一人、同い年ぐらいの。で、同級生の男の子が一人と、まあ、あと二人ぐらい、その、上級生がいて、小学生。で、小学4年生とか、6年生とかがいる。小学生、俺を含めると4人いたのかな。で、もう一人、あ、仲のいいのは、その、よく遊んでたのは、その、小学生4人と、もう一人、ケンちゃんっていうリーダー格の男の子がいるんだよ。中学1年生だったかな？中学生でケンちゃんっていうリーダー格の男の子がいて、で、ケンちゃんにしちゃってる、その、男の子がもう一人いるの。で、俺らは4人で、その、道路にチョークで丸書いて、ケンケンパをしたりとか、あとは、道路に書いてケンケンパをしたりとか、あと、縄跳び。大縄跳びで遊んだりとか。あと、俺がゲームボーイ持ってたから、みんなでテトリス回しながらやったりとか。とにかく夕方まではみんなで集まって、自然と昼過ぎぐらいから、夕方集まってみんなで遊ぶっていう感じだったのよ。で、その、それが不思議なんだけど、こう U の字になって住宅街があるじゃん。そこの右側のところにガードレールがボンって置いてあるの。ガードレールわかる？ガードレールが一個ボンって置いてあって、この U 字になってる右側の方にでっかい道路がなぜかあんのよ。でっかい工事中の道路。で、その入り口にバンってあって、で、そのでっかい道路っていうのは途中まで、10メーターぐらいまでしか舗装されてないの。でそっから先は森みたいになってるのよ。イメージつく？ガードレールがボンってあって、新しい舗装された道、太い道、2車線ぐらいのがあって。で、なぜか途中から先は森になってる。で、なんか、そこの前が広場っていうか道路が広かったから、家がなかったからみんなで集まって遊んでたんだよ。で、ばあちゃんがさ、よく年寄りのさ、あの家って、あのチューペットってわかる？年寄りってさ、ポキって割るアイスあるな。あれチューペットって俺ら呼んでたんだけど、チューチューアイスとか、こうパキンって割るやつ。で、ばあちゃんがあれをよく冷凍庫にいっぱい入れてたから、ばあちゃんが、おい、高光って言ったよ。何？つって、みんなに配っておいで、つって、ケンちゃんとかに渡したりとか、みんなに配りながら、みんなでチューチューアイス食べながら、そこで遊んでた。で、あるぞ。で、ケンちゃんはさ、やっぱ中学生だからさ、俺らの面倒も見てくれんだけど、その、もう一人の、でっかいお友達、男の子とよく遊びに行くんだよね。で、ケンちゃんはその、
男の子と二人でよく遊びに行っちゃう。で、どこに行くかっていうと、その、道路のことあるじゃん。俺らは道路のことを、新しい道って呼んでたの。それは漢字じゃなくて、新しい道ってなんかカタカナで言った方が多分、いいと思う。新しい道っていう風に呼んでたのね。新しい道。っていう、なんつうの。新しい道っていう感じじゃなくて、新しい道っていう場所のことを指してんの。わかるかな？なんか、その、ニュアンス。で、新しい道、新しい道、みたいな。子供だからよくわかんない。で、ケンちゃんとその男の子は、新しい道の奥に行くことができるの。それは、ケンちゃんから止められてて、お前らはまだ早い。あ、お前ら小さいから絶対にこっちからこのガードレールから先は来ちゃダメだよって教わったの。で、ケンちゃんも内緒なみたいなニュアンスなのよ。みんなに言うなよみたいな。で、その仲のいいその男の子と奥に行って。で、俺らはまたケンちゃん行っちゃったみたいな。ケンちゃん優しいのよ、すごい。面倒見が良くてイケメンで、で、なんかこう、いつも笑顔で、いつも遊んでくれんの。お前これこうやった方がゲームクリアできるよとか、ケンケンパこうやるんだよとか、女の子とかさ。で、みんなケンちゃん大好きだったのよ。で、いろんなことが起こるの。同級生の男の子と髪の引っ張り合いの喧嘩になったりとかして、俺も。で、女の子も誰かと喧嘩したとか泣いたりとか。で、親とかすいませんすいませんみたいなさ、よくあるじゃん。子供同士で。でも仲良かったのね。で、俺らはその取り残されていつもまたケンちゃん行っちゃったね、つって。ってケンちゃんなんで俺ら連れてってくんないんだよって言って新しい道行きたいよねって行きたい行きたいって言っててで行きたいなって思ってた俺にとって憧れだったの新しい道で遊ぶのでみんなとよく新しい道には何があるんだろうってあの森の先には何があるんだろうって言ってたのよそしたらその多分秘密基地があるんだっていう話になってケンちゃんと、もう一人の男の子の名前忘れちゃったんだけど、その、ケンちゃんとその子たちが多分、隠れ家を持ってて、で、そこで多分遊んでるんだよ。で、多分沼とかがあって釣りとかもやってるんじゃないかな、とか話して。で、俺らもやりたいね、つって、今度ケンちゃんに連れてってもらおう、なんて話してて。で、まあ、ケンちゃんいつも通り遊んでくれて。一晩中っていうか、夕方まで遊んでくれる時もあれば、ケンちゃん来ない日もあるのよ。やっぱ中学生だから部活とかあるのかな。で、まあ、今度ケンちゃんに会ったら連れてってもらおうね、なんて言ってて。でもケンちゃんは何回言ってもやっぱダメだって言うんだよね。新しい道の先はお前らまだ早いからダメだよって。怪我したらダメだし、あ、なんかあっても怒られちゃうの俺だから、つって。そっか、つって。じゃあ大人になって中学生、ケンちゃん見たく大きくなったら連れてってくれる？なんて言ったら、いいよって。でっかくなったら必ず連れてってあげるよって、ケンちゃんが言ってくれてて。で、俺らはそれを楽しみにしてたの。早く中学生になりたいねって。ケンちゃんに連れてってもらおうねって。新しい道の先に何があるんだろうつって。とは言いながら、まあ、その、ね、俺の家じゃないから、ばあちゃんの家だったから、まあ、1ヶ月ぐらいのひと夏の思い出なんだけど、帰ることになったのよ。で、寂しいけど、なんて言って、みんなで泣いたりしながら、また会おうね、なんて言って。で、時は経って、まあそれ以来そのばあちゃんの家っていうのは行かなくなるんだけどばあちゃんは俺の家に住むことになるのよ実家の方俺の家ではないけど実家の方にばあちゃんが来てでばあちゃんはもうずっと住んでるんだけどでばあちゃんに夜中に懐かしいねなんて言って富里の家ねえじいちゃん一人で住んでたから元気にしてっかななんて言ってあまあなんかまた相変わらず畑耕したり好き勝手やってるよみたいなあそっか元気かみたいなまあ、家からすごい近いんだけど、車で30分かかんないんだけど、成田の家だからね。ところでさ、で、喧嘩したじゃんって、髪引っ張って、ああ、あの時あんた大変だったのよって、ばあちゃんに怒られてまた。あの髪の毛何個も抜いちゃって殴り合って、つって。何々くんもう元気だよ、つって。あ、そうなんだ。何々ちゃん元気なの？ああ、あの子美人だったよねって、すごい可愛い。ああ、確かに美人だったね、小学生の頃。つって美人とか可愛かったよね、つって。もうなんか、すごい可愛くなってたよ、つって。へえーって。あ、そうなんだ。ってまあ、顔立ち整ってから、だからモテるだろうね、なんて。あ、そうだそうだ。ところで、ケンちゃんってもういくつになったんだっけって言ったら。
ばあちゃんが、いや、ケンちゃんって誰？っていうの。いやいやいや、ばあちゃんさ、ほら、中学生のさ、こうでこうで、何々くんいて、何々くんいて、向かいの方にさ、ケンちゃんっていたでしょ？って、いや、私知らないけど。え？ってなって。で、なんでえってなるかって言ったら、ばあちゃん絶対ボケる人じゃないのよ。すっごい記憶はっきりしてるし、年は年だったんだけど、その近所付き合いすごい大事にする人で、田舎の方だと生協っていうのがあって、あの、宅配でさ、あの、食料が送られてきて、で、ビニールバーって広げて、何々さんが頼んだものを、つって。で、なんか一週間に2回ぐらい来るんだけど、とかやってるし、うわーでしょ。で、ばあちゃんは絶対ボケたりしてないのは分かってるから、ばあちゃん、ケンちゃんだよって、いくら言っても、ケンちゃんなんていないよって。ここの近所の全部の家、把握してるけど、ケンちゃんなんて存在しないよって言われた。やだろ。で、俺この話をニコ生でしたんだよ。そしたら、ワド、今いい時代だと。Google マップというものがあって、Google ストリートビューっていうものもあると。今から、ケンちゃんに会いに行こう。っていう話題になったの。で、画面キャプチャーしたのよ。画面キャプチャーしたの。で、ここのくねくねした道、駅からこう入ってこう行くだろ、ここだよ、ここだよってキャプチャーしながらやったら、ばあちゃんの家あるぞ。ここだよって、ここで。で、ここが新しい道の広場だよって。で、ここが誰々ちゃんち、ここが誰々ちゃんちで、あれ？新しい道とケンちゃんは存在しなかったの。新しい道もケンちゃん、あの、で、Google で確認したのは新しい道もなかったの。そう。っていう話です。すいません、なんか、オチとか特にないんですけど、実体験で。あの、っていう話です。ありがとうございます。変な話でしょ。で、俺、こういう出来事が人生でケンちゃん含めて2回あるんですよ。いや、だからそんなもんだよって。だから変な、大した話じゃないよっていうのはそこなんだよ。ちょっと変な話でしょ？怖いかな？で、なんかその心理学の用語だと、これをイマジナリーフレンドっていうらしいの。だから、その心理学とか詳しい人は、ワド、それ、あの、イマジナリーフレンドなんじゃないの？っていう。なんか小さい子供が架空のその友達と話すこと、話をすること多いんだって。その実際にいたかのように。でもまあ俺は体験あるし、ケンちゃんと何回も遊んでるし、新しい道の記憶があるんだよな。だからその、一緒に遊んでた小学生とかは確実にいるんだよ。で、俺の説なんだけど、これパラレルワールド説を採用してんの。ケンちゃんに関しては。建物そのものがなくなったこともあるのね。それは3人の地元の友達と共有してるんだけど、あそこにあの建物あったよねっていうのがごっそりなくなってんの、空間ごと。あれって。そう。ケンちゃんは、俺はだから2つ説があって、死神だったんじゃないかっていう説。だからその子供をその神隠しみたいに、その向こうの世界に案内する人みたいな、まあこっちの世界で言うとこの死神っていうか。で、そのなんかだからケンちゃんは連れてかなかったっていうか、ケンちゃんはそのあっちの世界とこっちの世界をたまに行き来してたんじゃないかっていう。その新しい道をなんでカタカナで言うかっていうと、この記憶があるからなんだよ。なかったっていう、その新しい道っていう響きもなんか変だろ。なんか子供が名付けそうだけど、なんかそう、新しい道は俺の中ですげえね、なんか怖いんだよね。だからまた行きたいっていうか、あの風景を見たいよ。友達は多分ケンちゃんのこと覚えてると思う、俺の憶測では。だってその友達は実在したのよ。で、俺の記憶だとケンちゃんと新しい道行きたいよね。だからそのなんつうの、その友達はどっかで話してると思うよ、ケンちゃんの話を。ケンちゃんって何だったんだろう、新しい道って何だったんだろう。不思議だよね。ただの統合失調症の話みたいな。深い名前、深いよね、新しい道。何なんだろう、あそこの先には何かがあるんだよ多分。新しい道の先には
何があるのかは分かんないけどね。しかもね、なんか新しい道ってなんで覚えてるかっていうと、俺ら歌ってたんだよ。新しい道のテーマソングがあって、なんかね、子供だから恥ずかしいんだけど、俺らいつも手叩きながら新しい道っつって歌ってたの。新しい道、新しい道、新しい道って歌ってたの。だから、その、なんつうの。すごいメロディーでしょ、なんか。宗教的な何かを感じるよね。そう。だから、その、ワードを鮮明に覚えてた。歌ってたんだよね。新しい道のテーマソングがあったんだよ、俺らの中に。なんかの替え歌なのかな、わかんないけど。メロディーも覚えてるもんね。みんなにはそういう体験ない？なんか実際いると思った人がいなかったみたいな。何なんだろうな、本当に。ないっすか、みんな。その先に行くと死んじゃうじゃないかな。死ぬっていうか、この世界から消えるっていうか、多分そんな感じなんじゃない。死ぬっていうよりもこの世界からいなくなって、その新しい道の先にあるパラレルワールドに行くんじゃないかなっていう、うん、神隠しみたいに消えるんじゃないかな。ケンちゃんクソイケメンだったのにな。爽やかでめちゃめちゃ好青年な感じなんだよ。イケメンっていうか、なんか本当にお兄ちゃんって感じ。優しかったのにな。好きだったわ、ケンちゃん。でもその優しかったケンちゃんは存在しなかったかって。何なんだよこれって。あ、でリスナーさんにね、なんかね、なんか霊感がある人がいて、この話あんまりするなって言われたんだよね。なんでか理由は教えてくれなかったんだけど、ワド、それあんまり話しちゃいけないやつだよって言われた。でなんか印象に残るコメントじゃん。なんか普段普通のコメント打ってる人だったんだけど、誰だったかな、うん、もういなくなっちゃったリスナーさんなんだけど、コテハン忘れちゃったけど、ワド、その話はあんまりしたらいけない話だよって言われて、何その言い方、怖いんだけどっつって、そう、それダメなやつだわっつって。不思議だよな。ケンちゃんのことって何？何がケンちゃんのこと？ケンちゃんのこと、スピリチュアルになんのかな。これは怖い話で話したらいいのか、都市伝説で話すべきなんか、その題目が分かんないんだよ。どのジャンルにこの話を置いていいか分かんないんだよ。不思議な話っていうか、この話じゃ、だから松本人志の丸々な話で話したいもんだよ。松本人志丸々ってやってもらいたいよね。これは何の話なんだろう。
話したらいけないこと、うん、そうそう、ケンちゃんとかこの新しい道のことはワド、それ人に言ったらいけない話だよってコメントがあって、あんまり話すなよって言われて、え、なんでって言ったら、理由は言えないけどみたいな、あんまり人には話すなって言われた。こんな200人見てる前で話しちゃったけど大丈夫かな。よしさんはワド2、うん、めっちゃ話してるしね、めっちゃアーカイブ残してるしね、うん、大丈夫かな。でもね、なんかこれをきっかけにね、もしかしたらケンちゃん知ってる人が現れるかもしれないし、似たような話出てくるかもしれないじゃん。くねくねの時だってまさに、なんだかわかんない名前だけどくねくね動いてたんだよって言ったら、ワドくねくねだよって教えてもらえたから、うん、あー守護霊だったりとか、あー何なんだろうね。でも俺はそのケンちゃんに関しては嫌な記憶がないの、その不吉なみたいなイメージじゃないのよ。普通に楽しかった子供の頃の僕と夏休みみたいな、やったことないけど、なんかこうワクワクする話っていうか思い出だったのに、なんかばあちゃんに話してケンちゃん元気って言ったのもきっかけになんか怖いっていうか不思議な話になっちゃったんだよ、うん、ただの思い出話だったのに。うん、あー、フォローありがとうございます。もしよかったらね、初見さんとか、あ、まだフォローまだしてない人はフォローしてください。今ふわっちがキャンペーンやっていて、25人フォローするとアイテムもらえるらしいですよ。ぜひ僕のことフォローしてくれると嬉しいです。初見さんいらっしゃい、ひろさん、わたつ人間の卵ありがとう、アイテムありがとう、フォローありがとう。何なんだろうねこの話は。あ、フォローありがとうございます。ぜひぜひ雑談とか外配信とかいろいろやってます。あの捨て頃とかやったりね、連れて行かなかったのもなんだかわかんないしね。だから、うーん、何なんだろうね、本当にうまくできてるよね。うまくできてるって、実体験をうまくできた話だよねっていうのも変な言い方だけど、 ありがとうゆかりん、うん、フォローたくさんありがとうみんな、うん、あ、フォローよろしく。だから連れてったら帰ってこれなかったんじゃないかなみたいな。それと、まあ、別にケンちゃんの世界で多分パラレルワールドがあって、そこにもばあちゃんもいるんだよね。だからそっち側に俺がいたかもしんないよね。不思議だよね、何なんだろうね。あ、フォローみんなありがとう、フォローありがとう、よろしくね。ワドです、よろしくお願いします。みんなワドワドって俺のこと呼ぶ。あー、性的な板、そういう話に聞こえるでしょ、なんかとか殺人事件があったとか、そっち系に行きそうな話じゃん。違うんだよ、俺からすると思い出しかないの。でもケンちゃんは新しい道の先には連れて行ってくれないっていう、ただそれだけの話だったのが、ケンちゃんはもう新しい道も存在しなかったって。でそれは俺の脳内の問題なのかっつっても、俺は記憶があるのよ、絵とか映像がもう目に浮かぶのよ。今でもここにガードレールがあってって、でここでケンケンパやって、でこっち側に森になってて、そう、ワドワド2回言うのが本当？いや、ワドワド、俺の名前は、うん、2回言うのが本当じゃなくて、ワドって呼ばれてるよって、ワドワドって呼ばれてるよって2回リピートしたのが間違ってたね。ワドって呼ば、マイネームイズワドだね。夢じゃないんだよ、何回も遊んでるから、何回も遊んでるから。でも妹は小さすぎて記憶がないっつってたね。その小学生の方もわかんないって、だから俺しかないんだよ記憶は。うーん、でもちょっとオチが弱いよね。あの物語っていうか、その人様にさ、まあ雑談とか放送だからさ聞いてもらえるけどさ、そのテレビ向けっていうか、その話がしっかり、構成がしっかりしてるわけじゃないじゃん。ふわーっとしすぎてるじゃん。だからまあ変な話ですよ。
みんな的にはさ、ケンちゃんの話とグリーンハウスはどっちが好みなの？グリーンハウスとケンちゃんだったらどっちが好み？みんなの好み。あ、ケンちゃんの方が好きなんだ。あともう一個同じような話があって、あのそれは成田なんだけど、成田のその小学生の頃森だらけだったんだけど、どんどんその開拓されていく住宅街になっていくエリアで、でそこに森の中にその心霊スポットがあったんだよ。で軍人が出るって小学生の時流行ってて、で一回も俺足踏み入れたことなくて、でそれをね、中学生の時また誰かの家で集まってた時に、あーあそこの心霊スポット有名だったよねつって、あそこのトイザラスのこっちだよななんて話してて、あそうそうつって、家から近いから今見てこようよつって、行かないつって、行こうぜ行こうぜってなって、その同級生、小学校のこの同級生3人で歩いて行ったら、家が取り壊されてたとかなくなってたとかいうレベルじゃなくて、空間ごとなくなってたの。それなんで気づいたかってさ、3人であれあれって何回もぐるぐる回るのよ。ここだよねっつって、この辺だよね、ここだよねっつって、でもその俺らの3人の共通認識が、ここの空き地にあったとか、ここの家が建て替わったとかじゃないのよ。空間がそのギュッて縮んだっていう感じで、そのなくなってるの。だからそのケンちゃんみたいに、あれあったよねっつって、でその結構有名なお化け屋敷っていうか、俺ら3人の中ではなんか軍人が出るっつって騒いで有名で、あそこの林の中に古い建物あるよね一軒家がっていう話だったから、そのお母さんに聞きに行くんだよ、その同級生の。そしたらそんなもんないって言われたよね。ケンちゃんの話好きなんだ。さっき見たばかりなのでグリーンハウスの触りだけ教えてください。あーんとね、グリーンハウス触りだけは教えらんないかな。なんかディティールを話す話だから、あれは怖い実体験なんだけど、簡単に言うと、俺が前住んでた家の起こった怪奇現象みたいなのだね。緑の家って呼ばれてて。で、リスナーさんはそれをグリーンハウス、グリーンハウスっていう。そう。地元では緑の家とか。俺らは緑の家って呼んでたんだけど、うん、俺が前住んでたところ、新築の家だね。不思議な体験もあるよな。30年も生きてればなんか変なこといっぱいあるよな。世の中って不思議なことっていっぱいあるよ、本当に。なんだかわかんない話が。説明がつかないっていうかさ。何なんだろうな。
映像に出したいっていうか、俺映画監督になるのが夢で、なんかフリーで映画撮りたいなっていうのが夢であるんだけど、その話をがっつり映像にしたいっていうのはないかな、俺個人の作品としては。ただこれを元ネタになんかしていいって言われたら全然協力するけど、なんつうんだろう、こういう記憶の断片とか不思議な断片を、トツマチはレクシーいつも言ってんじゃん、俺はこの雑談をやってる時はトツいつでも受けるからレクチいいよ、トツかけてきていらっしゃい。トツ待ちをするっていうよりも、家で雑談をやってる時は基本トツかけていいよっていうルールだから覚えといて。稲川淳二さんの話はあんま聞かないかな、なんか大げさっていうか。今通話いいよ、はいはい。あ、ちょっとさ、枠のタイトルにしていい？じゃあ一回さ、これホラーで人が集まっちゃってるから、一回さ、誤解があるじゃん、階段聞かせてよっていう風に荒れる可能性があるから、一回レクチと通話するっていう枠に切り替えてもいい？レクチ、OK、今全然構わないんだけど。はい、解放いらっしゃい、こんばんは、はいよ。じゃあ一回落ちます。じゃあ皆さん最後のアイテムタイムです。もしよかったら、応援してください。2時間経ったんで、音楽流します。アイテムよろしくお願いします。次枠はね、レクシ君と電話ポツをやるんで、もしよかったら見に来てください。たくさんフォローありがとうございます。はい、人間の卵さん、バーガープレゼントありがとうございます。次枠もぜひ見に来てください。 Twitter、Facebook、LINE、それから Instagram とかね、YouTube とかもアカウント持ってますので、もしね、皆さんが持ってるアカウントで Facebook とか Twitter とかふわっちとかいろんなサイトね、ぜひフォローしていってください。ステラさん、風船100個ありがとう。のんちゃん、バーガープレゼントありがとう。ねずみちゃん、風船5個ありがとう。ありがとうございます。まいちゃん、バーガーありがとう。ルーシー、風船10個ありがとう。ありがとう。ツスクラブさん、ツスクラブさんでいいのかな、ハートプレゼントありがとう。ちょっと読み方が分かんない、ごめんね。ツスクタスク分かんない。ステラさん、風船100個ありがとう。タスクさんね、ありがとう。ご覧の番組はアイテムをくださっているリスナーさんの提供でお送りしました。次役に行きます。皆さんありがとうございました。お疲れ様です。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんだよもう